Okay guys, welcome to My Hero Academia Season 4 Episode 2 reaction. Last time we saw Deku actually trying to make Night Eye laugh, but I don't know, it just didn't happen. Night Eye said that Deku was making fun of All Might. So yeah, let's just go and watch what's gonna happen. I'm kind of curious. If you'd like to see full uncut and unedited reactions with early access before they are uploaded to YouTube, you can check my Patreon. The link will be down in the description. And let's just go boom. Nah. Number one hero ni naru tame ni. All Might をバカにしているのか。Ridiculing. すべった。その顔はなんだ。何のつもりだ。私をオールマイトの元サイドキックとしての狼藉か。オールマイトにこんなシワはない。目元のシワは通常フェイスにて約 0.6cm、 シルバーエイジからは約 0.8cm。 He's such a big fanboy of All Might。 そんなことすらわからないのか。 Damn。 事務所の至るところにオールマイトのグッズが。 He's obsessed。 あれなんか10周年記念の非売品タペストリーだ。欲しい。非常に不愉快だ。お引き取り願おう。ビネガースーサイド事件ご存知ないですか。水質を変えられる個性の中学生が川で溺れ、それをオールマイトが救助した件のことです。私が来た。溺れた中学生はパニックで川をオスに変えてしまい、オールマイトはそこに飛び込み目をやられてしまった。救出直後のインタビューで見せた。死にろ。目をすぼめた笑顔。そこをチョイスしたつもりだったんです。もちろん知っている。私が組む以前の事件、読売テレビの番組あの頃を振り返るスペシャルでも少し触れていた。ヴィランもいないし他の活躍に比べて地味なんで、ファンサイトでもめったに上がらないんですけど、僕好きでして、特に中学生が感謝を述べた後のセリフなんかすごくウィットに飛んでて。ありがとうございます。ありがとうございます。こちらこそ君のおかげで。お肌10歳若返ったよ。それです。お肌ってのがまた。貴様試したのか。あ、いや、あの事件の肝は中学生の家庭環境だ。そうなんです。それを知ると知らないとか。 Okay, so they are on a good note. That's fire. リュウ君、あの子何。後輩ですよね。さあを笑わせはできなかったものの、結果的にいい入りじゃないか、緑谷君。 Yeah, boy meets who? Who does he meet? なるほど。今よりも強くなるため、私の元でインターンがしたいと。はい、お願いします。学校から契約書は。もちろん持ってきてます。その契約書に私の印鑑を押せばインターン契約成立。 But I don't think it's gonna be that easy, right? インターンは一般企業に見られる1週間程度の気軽なインターンシップとは違う。最低でも1ヶ月以上の就労。At least a month. And he will be paid. Damn! I see this as a win-win situation. わかっています。でも、みんなと歩みを合わせていては、トップにはなれない。He missed. あの、外しましたよ。Or did he? お好きがないからな。Oh. 働くメリットは承知した。だが私が貴様を雇用するメリットは、社会に対し自分はどう貢献できるのか、他者に対し自分がどう有益であるか認めてもらうためにはそれを示さねばならない。オールマイトはパワーとユーモアを用いて示した。犯罪に怯える人々に希望を与えた。だから人々は彼を受け入れた。僕が社会にどう役立てるのか。That's a really tough question. 言葉ではなく行動で示してみると、3分、3分以内に私から印鑑を取って、私の元でヒーロー活動を行いたいのなら貴様が自分で判を押せ。
ユーモアではセンスの欠片もない貴様にチャンスをやろうというのだ。どうだ、私は優しいだろう。ミリオとバブルガールは体質を。ミリオ君、あんな実技面接やってたっけ？俺はサーからの指名だったのでやってないです。Oh, damn. てんだよね、まったくも。しかしミドリア君まずいよね。こいつはお先ダークネスだぞ。サーの個性を相手にその条件を達成するのは。What was his quirk? I forgot. Or did they even mention it?私にどんな攻撃を仕掛けても構わん。奪ってみよう。ナイトアイの個性は、いや、とにかく印鑑を奪うんだ。If I remember right, something with like he can predict the future or maybe。と思わせてからの頭上からの再び突撃。Yeah, he can see the future。やっぱり。でも手数で上回れば。早く示せ。私が貴様を雇用するメリットを、その有用性を。さあは本気だ。まさか緑役を入れる気がない。1分が経過し、一旦距離を置く。そして焦燥。私の余地を攻略できない事実に対して。Foresight. 対象人物の一部に触れ、目線を合わせることで1時間の間その人物の取り得る行動を先に見ることができる。 Oh, for one hour. 全て見られて。 Damn. ちょっかりくぐる策ないか。象徴たる力を持っていてもまるで凡庸。ヴィランが調子づき、時代に限りが見え始めるこの時に、ならばやはりワン・フォー・オールはミリオに継がせるべきだ。Damn. どうがた先輩。私はオールマイトを今でも敬愛している。だが後継の件だけは意思を図りかね。Ah man, you're gonna see. やはり。Dick is gonna show you. 確かにそういった。どうがた先輩がワンフォーオールの後継者候補だったってこと。先輩は知ってるのか。調校する余裕があるのかね。それとも疲れたか。策がないか。ミリオに貴様を紹介すると言われた。The coup blew him wrong. ワン・フォー・オールを受け継ぐにはもっとふさわしい人物がいる。私は貴様を認められん。君はヒーローになれる。そして次は君の番ということさ。僕の全て。Holy. 上回れ。I got goosebumps. 反応できぬほど。僕とオールマイトの今までを否定されて黙ってられるか。オールマイトが僕を選んでくれたんだ。印鑑は押させてもらいます。絶対認めさせてみせます。ブロー、OK。 余地、先が見える。どこまで見えるのかわからないけど、わからないなら今まで以上の手数とスピードで余地を見てから動くまでの暇を与えない。言われっぱなしで帰れるもんか。その動き、まるで劣化グラントリノ。いや、条件が満たされた以上、1秒後でも1分後でも1時間後でも、貴様がどこで何をしているか私には見えている。ちなみにもう2分もしたら貴様は印鑑も契約書も持たずにうずくまっている。ずっと不安そうな表情だな。オールマイトならまず最初に教えそうなものなのに。上に立つ人間は迷いや不安を表に出すべきではない。分かっている者は常にビジョンを持って行動する。幾度も教えられたであろう心得を、試しの場である今ここで実践できないか。見れば見るほど貴様でなければならない理由が見当たらない。なれると言ってもらいました。Come on。無造無造の一人にか。最高のヒーローにです。Maybe。すいません。この部屋どうなってもいいって言いましたよね。僕がどこで何を、その言い方が引っかかった。ナイトアイは何を見てる。
未来の事象すべてか。確かめる。もし後者なら、The smart。ランダムに飛散する物体にまで余地は及ばない。僕はオールマイトの弟子なんだ。No。見えるものは変わらん。まだ。Damn。三分経過した。The whole room is a mess. So he's not gonna accept him. Damn, fuck. ならばミスか。オールマイト、ヒーロー活動10周年記念の非売品タペストリー。まさか。Damn。事務所内にあるオールマイトたちをすべて避けながらグラントリノのように跳ねていたのか。Okay。私の煽りに感情を揺さぶられつつも周囲の状況と私への対策を考えて動いていたと。なあ、Now you have to accept him。最後にすごい音立ててましたけど。採用だミリオ。いや。やったー。なぜですか。全く達成できてないですけど。印鑑を取り自分で押せとは言ったができなければ不採用とは言っていない。 That's true。 ミドリア君やったね。貴様が来ると聞いた時点で採用は決定していた。貴様が使えぬ人材ではないことも分かった。 So this was a test。 God damn。 象徴なき今、人々はかすかな光ではなくまばゆい光を求めている。たとえ彼の意に反しようとも、今誰がその力にふさわしいかプロの現場で痛感してもらう。ワン・フォー・オールは持ち主の意思によって譲渡される。これは諦めさせるための採用。オールマイトに選んでもらえた僕、それを認めないサー・ナイト・アイ、そしてナイト・アイが選んだ東方先輩、奇妙な関係に戸惑いつつも、それでも僕はよろしくお願いします。おめでとう、ミドリア君。ありがとう。俺もうかうかしてられないな。ああ、なんだってあのサーナイトアイの事務所だもんな。東方先輩の推薦だってよくやったな。なあ、僕とエントドロキ、僕にワンフォー are gonna be jealous as well。 いや、なんて言えないや。またさあ広げられちまったな。早く追いつかねえと。つうか元から敷居が高いんだよ。インターンの受け入れ実績があるプロにしか頼めないからな。仕方ないよ、職場体験と違ってインターンは実践。もし何かあった場合プロ側の責任問題に発展する。おいぞ先生。リスクを承知の上でインターンを受け入れるプロこそ本物。トカヤミ、その本物からインターンへの誘いが来てる。九州で活動するホークスだ。ホークス、ヒーローランキング3位の third。 さすがだな。早く追いつかねえと。何でも言うな。それから霧島。Why is the Dark acting like NPC? 俺ですか。うららかとアスイにも波動から話があるらしい。明日にでも会って話を聞いてこい。やはりインターン絡みの話じゃないかしら。嘘、もしそうなら期待しても。俺、今から3年の寮行ってくる。おちょこちゃん、私たちも行きましょう。早く追い出せ。うららかたち、頑張ろうぜ。何がインターンだ。1年の俺らが行っても雑用を押し付けられるのがオチだってな。そりゃ、お前の職場体験だろ。思い出させるなよ、黒歴史。明日からインターン。翌日、インターン活動1日目。本日はパトロール兼監視。私とバブルガール、ミリオとミドリアの二手に分かれて行う。監視。市営発災会という小さな指定ヴィラン団体だ。ここの若頭、いわゆるナンバー2である千崎という男が、妙な動きを見せ始めた。ペストマスクがトレードマークだ。マスク怖い。でも、指定ヴィラン団体って警察の監視下にあるからおとなしいイメージがありますけど。過去に大解体されてるからね。でもこの千崎ってやつはそんな連中をどういうわけか集め始めてる。For some reason。 ヴィラン連合とも接触を図ったわ。 Wait, how do they know? ただやつが何か悪事を高めない。 How can they know that's
How's he called? Overhaul made the contact with him? ビラン扱いができない。我がナイトアイ事務所が狙うのは奴らの尻尾。くれぐれも向こうに蹴取られぬように。イエスサOkay, that was it, guys, for My Hero Academia Season 4 Episode 2 reaction. I hope you liked my reaction, and if you did, then don't forget to press that like and subscribe button. If you'd like to see full uncut and unedited reactions with early access before they are uploaded to YouTube, you can check my Patreon. The link will be down in the description. And yeah, see you guys in the next episode. またね!